どうも、達也です。どうですか皆さん、少しずつね、元気になってきてるかなと思います。今回もね、結構ご相談が多い。不安とか、いろんなことを考えてしまって、なかなかね、自分のやりたいことに取り組めないっていうことの、解決法の、呼吸法のご紹介になります。呼吸法ね。なんで呼吸法をね、ご紹介してるかというと、まあ、こういう、ハッピーストレスっていう本ね、ストレスは武器になるっていう本だったりとか、まあ、マインドフルネスストレス低減本っていう本だったりとか、まあ、最近買った、幸福になりたいなら、幸福になろうとしてはいけないっていう、アクトっていうね、両方のね、心理療法の本とか、脳と心の仕組み入門みたいな、こういう本に共通して言われているのが呼吸法なんですよね。呼吸法で結構呼吸法を紹介するんですけども、皆さんどうですか、やってますか、やってますか。多分ね、あんまりやってないと思うんだよね。でも本当に実践している人は結構楽になったよって言ってくれる人もいるので、ぜひぜひね、実践してみてほしいなと思います。で、今回はですね、今回も3分間呼吸法やります。3分間、ね、で3分間の呼吸で、やり方は簡単。2秒吸って5秒吐く、これを続けてみてほしいなと思います。いや、今日は違うな、2秒吸って4秒吐くにしましょう。はい、2秒吸って4秒吐く、これを3分間続けてみてください。はい、でポイントなんですけども、呼吸をするとき猫背になっちゃうと腹式呼吸がとてもやりづらくなります。で、そのために胸を張ります。胸を張ってお腹が膨らみやすくなるようにします。で、手はお腹のこの部分に置いてください、ね、胸を張ってお腹のこの部分に手を置きます。で、鼻で息を吸ってお腹が膨らんでいって、吐くときにお腹がへっこんでいって鼻から吐きます。吐くときは、吸うときも吐くときも鼻でやります。で、このときにずっと手のところに意識を向けてください。で、お腹が膨らんでいる、へこんでいる、膨らんでいる、へこんでいるっていう、この手の部分にずっと意識を向け続けてみてください。で、この時のポイントなんですけども、他のところに意識がどんどん行っちゃうと思います。ああいうのやっとけないといけないよなと、呼吸法なんか効果ないかもしれないと思うかもしれない人もいるし、そういうふうに意識がブレた時に、あ、今そういうふうなことを考えたな、脳がそういうことを考えたなっていうふうに意識トライちゃんと認識して、で、また呼吸法に戻してください。まあ、こういうのってマインドフルネスとか、瞑想の要素を取り入れてるんですけども、なので、自分が今ここ、呼吸法の練習をしているときに、吸って吐いてしているときに、意識がこの辺に行ったりとか、不安なところに行ったりとか、気をつけないといけないよね、今後こういうことやらないといけないよねっていうところに行っちゃったりとか、過去のことに行っちゃったりしたら、戻すことが、僕たちのお仕事になります。はい。で、戻すときに脳がどんどん鍛えられていきます。戻す力がどんどんついていきます。そうすると不安にも強くなります。で、呼吸法自体、ストレスを取る効果があるので、呼吸法の効果でストレスも癒される。この2つが同時に得られます。で、もちろんそうですね。お腹に手を当てて、ずっと息に集中しているので、集中力もつきます。この3つ得られますと。ということで、じゃあ早速やっていきましょう。ぜひやってみてくださいね。でも、今ちょっとしんどいかなっていう人は、まあ、自分のタイミングで、ね、やってみてほしいなと思います。今回はちょっとやめとこうかなっていう人はそれでも全然大丈夫です。でも、おすすめはやってみてください。本当に、たくさんの本、まだまだね、紹介しきれないんですけども、たくさんの本、論文でもそうですけど、呼吸法いかに効果があるかっていうことが分かってますから、やってみてほしいなと思います。脳のね、形のレベルで、良くなっていくので。では、行きましょうか。3分間ね、3分間。また、こっちで測ります。胸を張って、お腹の上に手を当てて、2秒吸って、4秒かけて吐く。これを続けてください。僕は、2秒カウントします。で、4秒もカウントします。途中から僕のカウントではなく、他のことを僕は話し始めます。でも、2秒吸って4秒吐くっていう、このリズムだけはずっと続けてください。はい。では、行きましょう。やりますよ。スタート。ほっ。当てて。では、吸いますよ。吸います。1、2、吐きます。1、2、3、4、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 続けてください。はい、で、今皆さん続けながら聞いてください。
今呼吸に意識を向けております。で、吸って吐いて吸って吐いてを繰り返しています。その時にいろんなものに頭の中でいろんなことが想像されると思います。不安なのこととか悩み事とか心配事、これからのこと、お金の問題、体の問題、本当に効果あるのかなっていうことがどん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 頭の中で想像されると思います。でも想像した、あ、今そっちに意識がいっているなというふうに捉えて、そこに、あ、今意識が向こうに行ってるな、戻さないと、向こうに意識が行ってるな、戻さないとっていうふうに意識を戻してください。まあ注意を戻してください。これメタ認知って言ったりします。これとっても大事なことなんですよ。自分が今どういうところに注意をしているのかっていうのを客観視する方法なんですよね、メタ認知っていうのは。なので、そこを鍛えて、そこも鍛えていきます。続けてくださいね。で、その物事、あ、意識いっちゃった、あ、私やっぱりダメだっていうふうに評価しないでください。意識が行きました、戻しますだけでいいです。その物事に関しては評価しないでくださいね。それを続けてください。意識がどっかに行ったら戻す、お腹の天のところに戻す。で、呼吸に意識を向け続けます。で、2秒吸って4秒吐く、息を吸って4秒吐くを続けてください。あと1分ですね。続けてください。この時に目を開けていても閉じていてもいいです。おすすめは閉じてる方かなと思います。はい、あと10秒ですね。続けてください。はい、3分間、お疲れ様でした。おっと、止まらないよ。はい、3分間お疲れ様でした、皆さん。で、ここまで見ていただいた方っていうのはしっかり最後までやっていただいた方だと思います。で、多分大嘘の人は途中の、 話が終わったタイミングで呼吸法の紹介ですっていうタイミングでどっか行っちゃうと思うんですよね。で、それがやっぱりね、その初めに取り組むっていうのは結構違和感があるんですよね。違和感がなんかちょっと気持ち悪いなって思ったりすると思います。でもしっかりとやってほしいなと思います。しっかり効果は実証されてます。はい、たくさんの論文研究でね、元気になってね、自分たちのやりたいことに取り組んでいってもらえたらなと思います。で、今後こういうプログラム、元気になると皆さんがリラックスしたりとか、元気になったり筋肉ついたり健康になったり、肌きれいになったりもそうだけど、柔軟とかそういうストレッチとかヨガとか呼吸法とか、筋トレとか食事とか、こういうプログラムをどんどん作っていきます。で、それを皆さんで、ね、やっていってほしいなと思います。ただ一つポイントがあって、YouTube って何でしょう、治療とかやっちゃダメなんですよね。NG なんですよ、動画に出してしまうのっていうのは。なので別のものに、メールマガジンになるかもしれないし、そういう風なもので発信していこうと思います。YouTube NG なんでね。そう。ってな感じです。で、呼吸法ね、皆さん、どうでした？少し、楽になったと思います。それを続けてみてほしいなと思います。最後までね、ご視聴ありがとうございました。鼻で吸って、鼻で吐く。鼻で吸って、鼻で吐く。これを毎日のように続けてみてください。それでは皆さん、またお会いしましょう。またね。